あゆちる劇場はオファーみんなのうさぎちゃん、あゆあゆです。みんなのうさぎめちゃん、ちるちるです。好きに変わってお仕置きを夢を叶えて絶対に戻ってくる。だからそれまで待ってて。結婚してください。朝だよ、遅刻しちゃうから早く起きなって。お前たち明日に向かって走るぞ。永遠の17歳、夢見るスター三谷に命かけてます。ちっちゃい声かい。みんなの応援メッセージを読んだ二人はいよいよ理想の王子様を探す旅に出かけます。みんなの心強いメッセージももらったし、王子様を見つけに行きますか。行こう行こう。あゆちゃん、理想の王子様見つかるかな。何言ってんの、ちるちゃん。叶わない夢なんてないんだよ。絶対に理想の王子様を見つけてやるんだから。そうだよね、絶対に見つかるよね。じゃあ理想の王子様のところまで出発。そして二人は宇宙の彼方へと旅立っていきました。もし夜空を見ることがあれば探してみてください。そこにはもしかしたら、あゆみずきとみちる星が理想の王子様とデートしているかも。はい、勝ったー。お疲れ様でした。ありがとう。はい、終わっちゃった。ということでね、おもろ外の人たち、皆さん拍手どうもありがとうございますですがね。ありがとうございます。さあ、あの学校のみんなからたくさんの言ってほしいコメントが届きましたよ、ね、どういうか見て。いや、なんか意味わかんない。意味、なんか話がね、めちゃくちゃだった。マンモス。じゃ、まあね、マンモスモス。ちょっとね、あの、応援メッセージがどうかっていうところはちょっと別にしてですけど、うん、皆さんたくさんのね、うん、あの、セリフを考えていただいてどうもありがとうございました。ナレーションありがとう。ありがとうございます。素敵だったわ。ね。棒読みだけど大丈夫？大丈夫。ありがとうございます。ね、本当にね、ちょっとあゆみずきとみちる星は理想の王子様を見つけることがね、できるのか。まあ皆さんのご想像にお任せします。はい。ということで、高見田のさ、理想の王子様ってどんな感じなの？はい、あ、聞きたい。王子様ですか？うん、なんだろうな、漫画の読みすぎで。うん。どういうこと？痛いね。漫画まだ言ってないんですよ。なんか、うん。本当に少し前までは、こうね、ちょっとね、こういう感じとか好きだったんですね。忍者とか、そういうヒーローみたいな人が好きなんですけど、なんかこう強くて、みたいな。面白くて、みたいな。面白いのは隠せないんですけど、こう夢を持ってる方とかね。そう、いいね。自分より背高くて。あ、まあ高見のより背高い人はね、大丈夫だよ。ちょっとね、そこ必要ですよね。うんうん、はい、うん、そんな感じで、あゆちる劇場、皆さん応援どうもありがとうございました。ありがとうございました。さあ、それでは次のコーナーに行きましょう。こちら、本日の授業。イエーイ、授業ということでね、うん、このコーナーも欠かせませんよ、うん、あの私たちがね、ゲストの皆さんと一緒にいろんなことを、うん、おめでとう。こちらです。美術の時間。はい、
い、ということで、やる気出して。そのテンションでいいの。やる気出して。はい、ということで、番組スタートからね、人気だったこのコーナー、みんなで絵を描きましょうということで。人気コーナーなんだ。はい、じゃあ、スケッチブックが。スケッチブック来ました。ありがとうございます。はい、マジックみんなある？ない。はい、ちょっとね、はい、回して回して、はい、あれ、あと2本足りませんね。スタッフもう一回来て。マジック2本お願いします。はい、はい、ありがとうございます。どうもありがとうございます。ということで、うん、はい、それでは早速、はい、みんなでこのコーナーに行きたいと思いますが、今日のお題は、うん、秋元康先生、うわー、ということで難しいよ。あの1個目は決まってるんですが、この後もチャットでも募集するので、みんな私たちに書いてもらいたいあのものとかがあったら、ぜひぜひチャットで書き込んでください。優しいのよろしく。え、優しいのよろしく。ちょっと顔が思い出せない。ちょっとどんだけおさんなさんってるでしょ。それではいくよ、よーいスタート。ちょ、フライングしたね。フライング危ないですね。ちょっと今あのね、うん、私ね、うん、前聞いて、いいよ、めっちゃ下手すぎてね、うん、いつも失笑されてるの。あゆちゃん下手なの？そうだよ。前が下手なの、あゆちゃんの遺伝だと思う。どういうこと？遺伝ってね、ほんとね、うん、高みは上手いんだよ。上手いの知ってるの。いやいやいや、え、ちるちゃんなんかさ、もう上手すぎるじゃん、うん、今日はちまいまいがいてくれて心強い。ほんとやめて。ありがとう。前もちょっとね、成長したんだよ。ほんと？そうだよ、この間ちょっと上手かったんだから。どういうこと？ちょっと最近ね、自分のマスコットキャラクター作ってね、商売しようと思ってね、上手くなったんだよ。やばしいわ。どうだと思う。そうだよ。待って、ちょっと。あれ、木本さんって眉毛あったっけ？眉毛は。ちょっとこれ、絶対さ、眉とかよりさ、ファンの人とかの方がさ、詳しいからね。そうなの？じゃ優しいイメージなんだけど、厳しい眉毛にしとこう。どういうこと？なんでそれ。優しい眉毛だ。凛々しい眉毛。わあ、全然思い出せない。なんだけど、結構合ってるはずでしょ、みんなね。そうなんだけど、なんか三谷幸喜さんみたいなって人が。でもイメージだよね。でもちょっと似てるかも。あ、ちょっと前わかる気がする。これ誰って聞かれたらね、みんなが 100% 答えるよ、これ。秋元さんって。マジっすか。しかももう終わったの。終わった。早くない？待って、全身。いや、全然いいんだよ、好きに書いて。じゃあ、秋元さんっぽい、おにゃんこクラブ書こうかな。どういうこと？すげえな。さあ、どうですか、みんな。いい感じよ、舞。できた。ちょっと元気な秋元さん、舞のテーマは。あ、全然。あ、全然ないんだけど。マジ？全然見てない。なんでみんなそんなゆっくり書いてるの？さあ、OK。いいでしょうか？いいよ。じゃあ、画伯から言っていい？いいよ、画伯。誰？画伯、チル画伯。なんだ、マイクと思ったの。ミッチ画伯だ。全然、なんでミッチ画伯だ。そういうイメージあったかなと思って、全国的にね。どういうこと？画伯イメージが。はい、じゃあ、チルちゃんから行ってみましょう。お願いします。行きます。はい、じゃーん。どういうこと？あ、かわいい。かわいいよ。あんま似てないね。かわいい。うん、わかるわかる。こうやって立ってるイメージ。そう、わかるわかる。でも、入れ組んでるな。ああ、そうかも。そっちだな。そこちょっと間違ってる。なんでケチつけるの？話合わすときはいいじゃん。待って待って、これどの順番で行くべきかな。私、ちょっと超下手だから見せたくないな。ちょっと、どうしようか。誰から行くべき？どうしますか？じゃあ、高見菜行くわ。高見菜行くか。行きますか。高見菜行こう。ちょっと、犯罪者。高見菜の秋元先生は犯罪者になっちゃったんですけど。途中だよね、これ。途中、途中。若干途中で結構。怖すぎて、なんか怖い。リアルすぎて。なんかリアルなんだけど。僕あの、メガネが、こう、メガネが。メガネ大きいんだよね、最近ね。そうなんですよ。ちょっとオシャレなの。え、そうなの？最近オシャレなの。そうなんですね。ちょっと、じゃあちょっと、あやちゃん最後にしなよ。前最後。え、待って、私行く最後。え、待って。リッチー、ごめん。ちょっと行きます。はい。はい。もう寝てないからいいや、秋元先生。え？な、わかる？なんかね。あれだ、なんか、なんかさ、そういうさ、サラリーマン的なさ、漫画あるよね。なんかね、言葉が出ない。なんかちょっとさ、ちょっと髪型は全然違うよ。違う。はい、ということで、はい、自信満々な、おじさま、いきます。はい。これは100人に聞いたら 99.9 人は、いいから早くです。いきまーす。じゃん。これさ、これさ、あれでしょ？
私わかる。これね、ちびまる子ちゃんのね、お母さんの方に似てる。違うよ。なんかアフロみたいになってる、ね。こんな髪型じゃなかったっけ？似たね。似た似た似た。ちょっと私今度それ秋元さんに会ったら見せるからね。マジやめて。視聴者プレゼントだ。あげちゃうからもう。あ、紹介秘密。あげちゃうの。さあ、ちょっとまあね、うん、まあこんな感じで1個目。はい、あの、うん、来ましたが、じゃあ次は、うん、お互いを書いてというのが来てますが、お互いを書いて、時計前に書く、え、前に書いてほしい人いる？やだー、やだやだ、じゃあじゃんけんで時計前、声で、いやだの声、じゃ時計前にしようか、いいよ、どういくの、時計ってどっち？こう、あ、前ちゃん、あ、やだ、じゃあ大丈夫大丈夫、本当じゃあかえちゃんの見慣れてるから顔、え、みなみちゃん書いたけど。あ、さっき書いたじゃん、高見の。じゃあ逆にする？逆にする？うん。あ、じゃあ、こういう感じで今。じゃあ、はい、高見。ショックよ。じゃあ、私書くの？そうだよ、あやちゃんに書かれてもなぁ。どういうこと？ウサギの意味しといて、じゃあもう。どうこの際。よし。高見のそっち向いたら、こうとかまた。どうやって見合えばいいのかみたいな。さあ、行くよ、カイト。はい。じゃあ、高見のイメージで書く。ほんとうるさい。てか、マジみんな声でかいね。だって多いんだもん。やだ、お前が一番私。後から来たのね。後から。もうね、まあ仲いいから許してあげてよ。そうだよ、お前とか言っちゃった。うん、よ。よく言われてるよ。お前なんて日常茶飯事。おぉ、ちょっと。いけない、いけない。お前髪どっち？前髪どっち？ごめん。あ、確かに。どうしよう。ちょっと私真剣に書いてるからさ。うん。高見が顔ちっちゃいからちっちゃく描こうかな。そういう問題。そんな別に絵を送ってもいいんじゃないの。あ、ほんと？ちょっとこう背高い感じで描いて。頭ってさ、どうやって描いてんのみんな。頭って難しくない？頭って難しいっすね。難しいよね。よかった。前だけじゃなかった。私ちょっとなんか描けないのか。顔見して顔見してみなみちゃんリアルだからな。そうだよ。前髪怖い。前髪短くなっちゃった。そう、わかった。私もわかった。あっちゃんも短くなって。それはね、強調しようと思ったらなんかすごいね。やめてよ、野村さんみたいなやつ。え？あ、野口さんで間違えた。野村さん。誰野村さん。そんな知り合い。ジンバルコちゃんの。あ、ね。なんか高見な怖い。なんだよ。前の中の高見なんてもっと可愛いんだけど。どうなってるんですか今、どうなってるんですか私は。なんかもっと可愛いんだけどさ、ちょっと待って、私、あ、可愛いんだけど。絶対そう。マイマン、後であゆになんかちょうだい。あ、もうもらったお花。あげたよ、お花。あ、でもね、グラムのお土産があるんだ。あ、ほんとだ、ありがとう。ありがとう、マイマンさん。あ、でも、あるよ、高見菜にあるよ。うわー、今日高見菜ちゃんいるって知ってるもん。やったー。え、ローリーみんな知ってたの、すごいね。ちょっと待って、私超可愛いから。前もちょっと、前は前にしては。え、で、ちるちゃん誰描いてんの？え、あいちゃん。そうだ、あいちゃん。ありがとう。よかった、ちるちゃんに描いてもらえて。そういう意味だよ。ちょっとさあ、みんなどんな感じ？いい感じ。嘘、嘘。かわいくない。かわいくない。あ！オッケー、前はもういつも早い。本当？うん、かわいいよ。これはね、これならね、高見菜のファンの人にも怒られない。本当？さっきでもなんかちょっと危ないみたいな感じになってましたね。大丈夫だった。訂正した、ちゃんと。あ、かわいいよこれ。ちょっと高見菜のファンの人ちょっと集まって、前に集まっといて。どういうこと？待って、来てがっかりするからやめた方がいいですよ。しないよね。しないよ。かわいいよ。しないよ。しないよね。ちょっと脅してんの。怖いわ。お、いいかも。髪の毛いっぱい描いとこう。さあ、いいですか。じゃあ、うん、うまい人から行こうよ。いいよ。ね、じゃあね、やっぱ画伯から行こうね。お、画伯。画伯さ、ブログでさ、絵ばっか描きすぎだよ。思わない？さあ、行くよ、行くよ、行くよ。はい、じゃあ、画伯。画伯が描いた、あゆ。あゆちゃん。じゃーん。あ、かわいい。かわいいわ。かわいくて、どう？でもかわいくない？似てる。かわいい。そんな雰囲気あるよ。ちょっとカメラ目線して、あいちゃん。ほら。
わ、一緒だわ。一緒だ。でもなんか雰囲気わかる。輪郭とか似てる。でしょ、うん、ちょっとシュッとね。シュッとここがね。シュッとした。シュッとね。高見菜の見たい前。次は、高見菜が描いた、ミッチーさん。はい。